今回はボンシュール史上一番高値で売れそうなカードを査定してもらいたいと思います。はい、ということでね、ボンシュールのところの子供はデュエルマスターズが好きなんですよね。昨年から始めています。まあ、獣王編から始めていますけども、まあ、ボンシュールもね、鬼札王国と月光王国というのを集めています。で、ある時ね、ボンシュールのとこの息子が、お年玉をね、内緒で使ってね、ボックスをね、めっちゃ買いまくったんですよね。バカもんだーっていうふうに怒ったんですが、買ったものは仕方ございません。でね、今更ながら、月光王国、こんだけあるから、いるとか言って出されたんですよね。おお、ありがとうって言いながらも、それを親としてね、もらうわけにはいかんでしょう。ということで、そのカードですよ。まあ、買い取りたいんですが、まあ、査定額がわからんでしょう。ということで、今回はね、そちらの月光王国のカードを査定してもらって、まあ、それ以上にですね、ボンシュールは高い金額でそのカードを買い取ろうと思っております。まあ、どのようなカードがあるかちょっとお見せしましょう。それではカードを今から紹介していきます。月下の感情なき機械がこちら3枚ですね。で、気象鬼面アクロレインが1枚、飛べない翼それは落ちた獣1枚、愛に飢えた殺者これが2枚ですね。月を閉じ込めた火花これが1枚、病に見せられた闇医者1枚、ダークヒストリー&ライフストーリーが1枚。で、これよく使えるんですよね。矛盾月光マックス、はい、これね、何枚でもあっていいやつですね。これ2枚、影より出でて影に変えるシャドウ1枚、月の魔法使いが1枚。あ、これもね、使えるカードです。非常に。で、影世界の仕組み1枚、善悪を超えた犯罪こちら2枚ですね。終わりなき月々の取引1枚、腐敗聖者ベガ1枚、偽りの月を盗むファントム1枚、黙示録それはラグナロクこれが2枚ですね。で、紫の夜に幕を下ろすスパーク1枚、で、闇の覇王デスキング1枚、これもいいカードですよ。素晴らしい。呪われし悪魔の密室1枚、三日月を歌うオラトリオ1枚の合計26枚となっております。はい、ということでね、まあ、26枚のカードがあるんですが、初めから売りません、査定だけしてくださいっていうのはちょっと失礼でしょう。なのでしっかりと買い取ってもらえそうなカードも持っていきます。それが何かというと、こちらダイナボルトのマル秘シークレットセットでございます。これね、めちゃくちゃ欲しい人いると思う。まあ、ダイナボルトもそうなんですが、こちらのバリバリウスめちゃくちゃ高い。で、こちらベベロキラーがあって、で、ダセンゼとウサワンのこちら5枚がセットになっています。もちろんね、使っていません。開封したままになっていますが、で、こちらのカードね、まあ、獣王編が終わったので、まあ、値段がね、ちょっと落ちてきてるかもしれませんが、まあ、人気のあるカードなんで、まあ、これどうなんだろう。5枚でやっぱり、まあ、3000円以上では売れるのではないかなと思っております。まあ、それ以下だったらちょっともう売るのは諦めようかなと思っております。メルカリかなんかで出した方がいいかなと思うので、ではこちらのマル秘シークレットセットがいくらになるのか、それもお楽しみに。すいません、ちょっとね、はい、ワクワクね、こっちの方はちょっと、ね、査定だけをしてもらいたいなと思って、あ、でだからこっちの方は、まあ、金額によってはちょっと売らせてもらうと思って、先に、上階ではなくてこちら値段を、そうですね、両方ともまあ値段は売ってもらいたいんですけど、あ、まあ、こっちは、はい、売らない形になると思うんですけど、こっちはちょっと売る、目的で出るので、あ、はい、次のところですね、外していただきます。こちらですね、査定になっておりまして、はい、ですね、全然ちょっと傷のものをして今ちょっと、ね、なかった状態になっておりまして、はい、こちらの方お値段つくカードですね、はい、が名前の入っている状態なんですけど、傷ありでのお値段ですね、全て入っております。
そうなんや。そして裏面のちょっと傷が大きかったのがやっぱりあるかなとは思いますね。はあ、白い子たちね、はい、はあ、あとまあノーマル系の方を、基本的にそうですね、結構見たんですけど、あの、はい、こちらもこちらもですね、どちらもそのカード名としてお値段がつくのがちょっと一つもない状態でして、はいはいはい、ノーマルカードですね、まあ、ちょっとこちらに出てないんですけど、あ、これですね、基本的に、10枚で1円の回数になっておりまして、はい、光物ですね、まあ1枚で1円の回数になるんですけど、ちょっと光物の方でも傷の方がちょっと多く見られたので、ノーマル扱いになって合計26枚で2円って形ですね。了解です。でもこっちのダイナボルトのセットの方も、まあ、これぐらいということですね。そうですね、ちょっと傷での回答になってますね。わかりました。じゃあちょっとなしにしておきますね。あ、ここにあります、はい、こちらですね。はい、今回1192円。はい、失礼します。はい、すみません、これちょっと見てもらいたいんですけど、はい、まあ、金額によってちょっと買い取ってもらいたいと思っているので。こちらすべてレアカードになりますか？なります。はい、クラスマスに変わりますので少々お待ちください。40分いただいてもよろしいでしょうか？わかりました。ありがとうございます。はぁ、ちょっと考えようかな、なしにしとこうかな。はい、2405円ですね。あ、ありがとうございます。はい、はい、ということで、ただいま帰ってきました。で、一つ目のお店は26枚の月光国のカードとですよ、ダイナボルトの四駆セット5枚を両方見てもらいました。その結果1192円となりました。くっそ安くないかな。それはちょっとあまりにも安いだろうと思って、もういいですっていうふうに断りました。で、もう一つね、ダメ元で言ったんですよ。そこではもう月光国はもう見てもらえませんでした。ダイナボルトの5枚の四駆だけを見てもらいましたが、その金額がなんと2405円となりました。すごいですね。こんだけ金額に差が出んのと思ってね、倍以上しました。ただボンシュールが思ってた3000円はねちょっと超えなかったかなというふうに思ったんで、ちょっともう考えながら売りませんでした。売らなかったんで、どうすんのって言ったら、オークションで売るわ。